こんにちは、本田翔です、今日はですね、ちびっこレスリングの合同練習をしてるらしくて、その、コーチっていうか講師みたいなのを、お願いされたので来ちゃいました。ちょっとまだね、選手たちはまだ来てないんですけど、僕早めについてちょっとね打ち合わせとかしてから、練習会に臨みたいと思います。なんて言うんだろうな、この、まあ、俺も20年間レスリングやってきたし、今格闘家なんだけど、だからちょっとでもね、僕の技術だったり、僕自身も多分刺激をもらえると思うからね、今日は楽しみにしてます。じゃあ行ってきます。手を出して、これからレスリング教室を始めますコーチに対してね、お願いします。おはようございます。じゃあ、今日、2人コーチ来てくれてます。軽く自己紹介お願いします。太田忍です。皆さんと一緒に今日は強くなりたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もうせっかく来てくれて、最終日来てくれてるから、しっかりいろいろ聞いたり、当たりみたりするようにして。はいはい、やりましょう。レイ、お願いします。頑張って。組んだら、相手のこっちの自分が手出してる方のここを伸ばしてくるような感覚で、こうやって崩して、崩しながら右だったら自分の左足をスライドとする、中伸ばしながらスライドさせる。でそのまま下に張り込んだら。でも苦しくて帰っちゃう。で、なんかガブリ返し。一回この普通のガブリ返しをやってみて。はい。こう。はい。はい。はい。ちょっとやったかな。今のガブリ返し、みんな多分、結構教えてもらったことあるから、結構すぐできた。すぐできたと思うんだけど、俺が教えたガブリ返し、実はこれじゃないわけ。これじゃない。はい。これじゃない。今のはみんなの力量を見ました。あ、どんな感じで普通ガブリ返しできるのかと思って、まあ、できるけど、このガブリ返しってさ、リスクがあって、このリスクが、何のリスクがあるかって言ったら、やっぱり自分からマットに背中を向けていく技だから、相手が柔らかかったりしたら、こうグーッて踏ん張られちゃったら、このままこうニアホール持ってかれちゃう可能性があるので、それでさ、せっかく自分が攻めてるのにさ、終わっちゃったらさ、もったいないじゃん。でもね、皆さんのそれを解決しましょう。こう、なんでこっちに返して自分が失敗してホールされるかって言ったら、相手が踏ん張ってくるからじゃんね。こっちにかかんないのに無理やり技を仕掛けに行くから、そういうことが起こっちゃう。じゃあローリングとかってさ、右に返します、相手踏ん張ってきたらどうする？素晴らしい、そういうことなの。ガブリ返しも逆ができるし、逆できたらすごくない？ガブリ返しで。でもさ、このまんまでさ、行くよ、行って相手頑張られてきたところでさ、頑張られてきた時に逆行ったらさ、肌が危ないでしょ。このまんまじゃできないわけ。じゃあどうするかって言ったら、ちょっと組み手を変えるんだけど、ガブリ返しをさ、みんなディフェンスする時にさ、肘持てって言われるでしょ。こうやっていった時に、こう、ここに肘を持ってグッと頑張れるんですよね。こうやって踏ん張れるんですよね。こうなって頑張れる、みんな。この足だと、ガブリ返しの体勢って、相手がこうやって膝をついてたら絶対返るわけ。だから、こうやって、一回本気で頑張ったの、ガブリ返し。よっ。そう、こうやって引っ張ってくるじゃん。こうやって。引っ張ってきたら、どれだけ力の差があっても無理。で、パッて引っ張ってくるじゃん。引っ張って頑張ってくるよね、みんなね。結構多分ね、8割方、めちゃくちゃ体が柔らかくない限り、基本的にこっちにガブリ返ししたら、肘持って、耐えろっていう風に言われると思うんだけど、それを逆手に取りましょうっていう。
話。OK。で、普通用心ガウンガイシ行くんだけど、相手強すぎて頑張ってきたら、この外で組んでる自分が深く取ってる手を相手の腕を取ります。腕を取ってこうやって返しに行きながら踏ん張られたら腕を取ってこっちをと開くじゃんね。そしたら見て、こっち肘がさ、自分の肘を持ってるってことは引っ張ってきてるってことは、こっち肘近いわけ。見える位置来ていいよ。全然見える位置来て。そんなおとなしくさ、学校の授業じゃないからこれ、ね、見える位置来な。ダブってます。こっち行こうとしたら相手踏ん張ってこっちの肘が取れるわけよ。こっちの肘がこの状態で取れないけど、ガブリアーシャかけに行く、相手踏ん張る。そしたらこれ近くにあるわけ。見に来て、近くにあるよね。でこれを取っちゃったら、マジでみんなマリオカートやったことある？はい。ない。ある。マリオカートのスター拾った時、テテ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 
行きます。そしたらこっち取るわけ。こっち取ったらどっちでもいけるの、この花瓶返し。こっちに行こうとして、あいつ頑張ったらそのまま、このまま取ったらこっちにアシストされそうするだけ。そしたら2点だよね。1回で刺さなくていいので、そしたら1回返したら相手嫌だからそのまま戻ってこい。こっち戻る戻る。そしたらこっちに影に、こっちに影に。もう無双だって。相手こうなってんの。ちょっとやってみる、ゆっくりでいいから。もういいし、ガブリ返しを仕掛けに行く、仕掛けに行く。で、あれ頑張ってきた、頑張ってきた、こっち取るよね。正面戻るんだけど、普通のガブリ返しの方向は一回転してもいいの。だけど、こっちで一回転しちゃうと戻りにくくなっちゃうから、こっちの深く取った方が一回転しないで、レスリングってね、相手の体が90度となったら2点入るってみんなわかるよね。だから返す、1回転する必要がないわけ。こっち行く、頑張る、頑張られる、反対取る。そしたら90度でいい、本当に足スライドさせて90度。そしたらすぐ戻る。そしたらそのままこっち行け、行くよ。今のこの、なんていうんだろう、この90度返したら戻るっていうのを意識して、もう1回ぐらいやって、こう。はいはいはい。僕から教えられるのはこれぐらいです。ありがとうございました。ありがとうございました。倒れ。せーの。ありがとうございました。で、スパリングに見せて。はい。はい。ありがとうございました。ほんとおいしい。頑張ってみっちゃん。でっかいな。大学生とか、大学生のインカレチャンピオンぐらいでやると思う。小学生ってある声がめちゃくちゃ使える。俺はね、大学生は、インカレチャンピオンぐらいで疲れないからさ。一番疲れない。すごい楽しいよ、すごい楽しい。でいろんな、コーチ、選手の方が来て皆さんに教えてくれたと思うんですけど、今その聞いたことをすぐやろうとしても絶対できないし、
まあ、できたら天才だと思うし、まあ、強くなるのに苦労しないと思うけども、絶対できないし、僕もできなかったし、トップで活躍してる選手も最初からできたわけじゃないし、自分で持って帰って、自分に合うように工夫したり、これこれこうだったなと思いながら練習することによってだんだん、ちょっとずつ強くなるというふうに思っているので、継続してください。僕は今ちょっとこの前の、ね、東京オリンピックに出場ができなくて、リオオリンピックは、運よく、ね、テレビでメダル取れたんだけど、オリンピックの金メダル獲得っていう、目標は達成できなかった。世界チャンピオンにはなれたんだけど、でも君たちにはその可能性があるし、まだまだ、オリンピック先の話かもしれないけども、やってるんだったらオリンピック目指したいと思ってやってる子もいると思うから、僕にできなかったことっていうのを、皆さんにはやってほしいと思うし、僕は今格闘家として、この前ね10月に、デビューして新しい、スタートを切ったんですけど、僕も頑張ってね、言っても分かんないと思うんだけど、 UFC っていう、アメリカ世界で一番強い団体のチャンピオンを目指してやってるので、君たちも、オリンピックとか出て、あの時教えた子じゃ、教えた子がオリンピック出て君らが取ってるなとか頑張ってるなっていうふうに思いたいので、継続して頑張ってください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。背を倒してこれで合宿を終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。終わったね。お疲れ様です。すごいよ、すごい、なんか楽しかったし、俺自身もほらレスリング20年間やってきたわけね、はい、で今 MMA やってるけど、原点回帰じゃないけど、ああいう風な本当純粋レスリング強くなりたいとか好きだなって気持ちでやってたなっていう風な気持ちになれた。また頑張ろうと思いました。はい、今日はこんな感じです。別にふざけとかなしです。おふざけとかなしです。本当にすごいいい時間だったよ。久しぶりにあんな真面目なしのぶさん見ました。何を言ってんの。ずっと真面目だよ俺。あれ、またね、こういうのがあったらやりたいね。参加したいし、レスリング界にも貢献したいし、未来のある子供たちに少しでも力を貸すことができればいいなっていうふうに思いました。以上です。ドゥーン。